ストーリーズ、ある物語。6艇のボートが水上で激戦を繰り広げるスポーツ、ボートレース。これはレーサー平川香織の紡ぐある物語。道は一つとは限らない。可能性は無数にある。氷上の舞姫だった平川香織、彼女に転機が訪れたのは2015年5月。父に連れられて行ったボートレース場、そこで当時現役最高齢レーサーだった加藤俊二の走りを目の当たりにする。くしくも加藤の引退を飾ることになったそのレースに平川は衝撃を受け確信する。見つけた、もう一つの道。平川の活躍の場は氷上から輝く水面に変わった。初勝利はデビューから1年3ヶ月後。平川は言う。自分に負けたくない、自分で選んだ道だから。応援してくれる全ての人の願いを乗せて平川は走る。レーサーの数だけ物語がある。これは平川香織のある物語。あなただけの新しいストーリーを、ストーリーズある物語。